地図の白川の白川は、新潟県五泉市及び新潟市秋葉区を流れる、信濃川水系の河川である。明治末期から昭和初期まで、新潟市秋葉区の総水町地区周辺で採掘された石油を蒸気船によって新潟へ運び出していた。新潟県五泉市とカモ市の境界付近にある、高蔵山の北嶺に源を発する、五泉市街の西側及び、 新一地区の東側を北へ流れ、秋葉区小木島で、小阿賀の側に合流する。村松から河口にかけての堤防は、サイクリングロード、のし川林林、ロードとして整備されており、レンタサイクルの貸し出しも行われていたが、舗装の劣化により2019年9月現在では、サイクリングロードとしての利用が禁止されている。新一川という歩道、新一図書館かつては、 九十九局川と呼ばれるほど蛇行の激しい流路であった。幾度となく水害が繰り返されてきたが、1978年6月に発生した水害をきっかけに大規模な河川改修が進められ、1983年に直線上の新たな流路が完成した。なお急川は1992年に新津川として指定され、沿線には遊歩道や植栽などが整備された。 2000年7月には梅雨による出水が発生し、各種復旧事業が行われた。中流部が新たに早水路として直線化されたほか、前述の林林ロードやの城川水辺公園、酒の道などが整備された。下流より記載。ありがとうございます。